どうもしゅんです。こんにちは。今回は模擬面接企画ということで、みなみさんと実際の就活生に来ていただきました。よろしくお願いします。はい、どうもこんにちは。しゅんに走られ続ける人生でーす。概要欄からフォローしてください。京都立花大学現代ビジネス学部都市環境デザイン学科から参りました、前原彩乃と申します。よろしくお願いします。行きたい企業の想定の架空の企業として、今回は模擬面接をしていただきます。はい、架空の企業、福田アニメーション株式会社、人事部対応責任者のみなみと申します。アニメーション系にちょっと興味があるということで、そういった設定でさせていただきます。簡単に学生時代頑張ったことなど自己紹介を教えてください。大学では主に観光学を学んでおります。京都における観光郊外であったりとか、メディアにおける観光地の印象操作なども学習しております。私の学生時代に頑張ったことは3年間のカフェのアルバイトです。アルバイト先では調理やホールにスタッフが区切られていないので、自分で考えて動く必要があったのですが、アルバイトを始めた当初はどこに入ったらいいのか分からなくて、お客様に提供する時間が長引いてしまうことがありました。そこで私はお客様にカフェの時間を楽しんでいただきたいと思い、自分がアルバイトで動く中で効率化しなければならないと思い、2つのことを考えました。1つ目はアルバイト先で空いているポジションに入って作業を行うということです。2つ目はそこのポジションに長時間いるのではなく、状況を見てスタッフが足りてないポジションも積極的に行うということです。そのことを行った結果、一組のお客様に対する提供時間が7分省略することができました。この活動を通じて私は作業を効率化する力を学びました。以上です。カフェのアルバイトの話を聞きたいんですけど、はい、最も辛かったけど逃げなかったことって何ですか？私がパフェを作っている時に自分がもたついてて提供する伝票を貯めてしまったということです。パフェを作るところとドリンクを作る場所があるのですが、そこでドリンクを作る人のペースが速くてそれについていけなくて、自分の休憩所でちょっと泣いてしまったことがあったので、私はその経験からどうしたら相手に迷惑をかけずにパフェを作ったりすることができるかということを考えて行動してまいりました。結構ガッツ系なんですね。ちなみにカフェ以外に何か取り組んだことってあります？コロナの自粛期間中にダイエットを行ったんですけど、なるほど。マックスで増えていた体重から15キロ落としたことがあって、その取り組みです。なぜそれをやろうと思ったんですか？私は中学時代に私よりも太ってる人に養豚場って言われてて、それがやっぱりコンプレックスで、どうにか脱却したいと思ってダイエットを始めました。やっぱガッツ系ですね。ちなみに一人でガッツで気合で頑張るって系が多いと思うんですけど、はい、組織の中で何か自分の立場があって、はい、取り組んだみたいな話ってあります？3回生の時にゼミ活動で取り組んだお茶の京都プロジェクトというもので、はい、京都市の観光客を分散化させるために宇治市を中心とした12市町村でお弁当を作ろうという企画だったんですけど、私はリーダーとして多くの観光客や地域住民の方に楽しんでいただきたいと思って活動してまいりました。今までのエピソードをいろいろと考えると京都に対する愛が凄まじく強いと思うんですけど、就職においては京都を捨ててまで東京に行きたいんですか？はい、そうなんですか。京都めっちゃ愛深いですよね。学校のカリキュラム的に京都を題材にすることが多いので、多分それで京都愛が強く見えて。実際自分の中ではどうなんですか？生まれとか高校とかはどうですか？生まれは福岡県の大野城市で、はい、中学の1年生の時に大阪に来ました。今も大阪？はい、大阪から京都に通って。そうです。別に京都愛はないのか？特にないです。ないのか、はい、でもこのエピソードだと結構京都愛強いんだなっていう。あ、京都愛そんなないんですけどね。自分 PR 自分で言ってるからね。自分で取り組んだ企画がお茶の京都プロジェクトだったので、本当にずっと遊んでばかりだったので、正直に言ったらすごい分かりましたね。福田アニメーションを志望している理由と、はい、入社してから取り組みたい仕事、どんなものがあるか教えてください。アニメーションを作りたいと思ったきっかけは、私はテーマ性のある作品を作りたいと考えているからです。理由としては海外ドラマのグリーを見た時に、車椅子のキャラクターが自分が身体障害があるのを理由にダンサーになることを諦めるシーンがあったんですけど、世の中にもきっとそういう人がたくさんいるのではないかということを考えたということと、2つ目は機動戦士ガンダムシードを見て、その中には遺伝子の組み換えであったりイラクの情勢についてテーマが書かれてるっていうのを見て、私は伝統のある作品の中にもそういうテーマ性のある作品を作っていることに魅力を感じ志望しました。そして入社して取り組みたいことはやはりテーマ性のある作品を作ることです。なるほど。制作って具体的に自分が手を動かしたい方ですか、それとも画角とか？あ、企画です。
社長、これ企画職って枠少ないでしたっけ？枠かなり少ないですね。なるほど。枠とかって知ってますか？若干名。もし本当に志望してるんだったらそこは知った方がいいと思う。社員一人捕まえてその全体像を聞いた方がいい。どういう全体像で手を動かす系の人が何人いて、企画職が何人いてっていう比率とか、一つの会社だとしても部署に全然違う顔を持ってるので、それをちゃんと社員を捕まえて把握した方がいいと思います。今面接って疑問に思ったんですけど、はい、海外ドラマとアニメの話があって、はい、基本こういう人って在宅系の人が多いと思うんですけど、はい、そうですね、今いろいろエピソード聞くとワイドとかプロジェクトの話が結構活発系、外出る系だと思ったんですけど、そこも矛盾してるような気がしたんですけど、どうなんですか？どっちも本当の自分なんですけど、エンタメとかめちゃくちゃ好きで 50-50 なんですよ。なるほど、どっちも全力。どっちも全力。もし弊社入った場合、はい、対外的に出来上がった商材をプロモーションする営業みたいな立場とコンテンツを作る方っていうざっくり2つに分かれるんですけど、うん、どっちやりたいですか？私はコンテンツを作る方。正直言いますと、今のキャラクターとかコミュニケーション能力とか声の大きさとかを聞くと、対外的に商品を売り込む営業職の方がすごく向いてる気がしたんですけど、その営業職の方はあまり興味ないんですよ。営業は説明会とか聞いた時に、数字できない営業はダメみたいな感じの話を聞いて、私数字使えないんだけどと思って諦めました。ただそこは今できないけども、愛があれば乗り越えられるんですよ。数字が分からなくても、うん、その作品コンテンツアニメを愛していれば、それを売るために数字は勝手に崩れるようになるんですよ。数字あったら大事なのは愛っていう意味で言うと、どう？それなら営業とかもやってみたいなって思います。なるほど、うん、最後に仲良いですみたいなこと。とにかく愛が強いのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。以上でベスト終わりです。今の面接の結果の方を宮部さんの方からお願いします。でるでる、丸です。自分でどうですか、喋ってみて。模擬面接っていう体だったんですけど、全然面接って感じしなかった。でもこんな感じだよね。あ、そうなんですか。良かったです。自然体でできました。自然体でいいと思う。自然体じゃないとやめた方がいい。社長はどうですか。素直でいい方だなって思ったので、一緒に働きたいなって思いました。条件がありまして、丸なんだけど営業職です。企画職とかは入ってから頑張れって口では言うけど、実際ここでは厳しいだろうなって思ってる。本来企画職だったら自己 PR とかのエピソードがアニメを用いて何かしたっていう本になるんだけど、なんとなく与えられた学校のカリキュラムでこれこれこういうプロジェクト取り組みましたなっちゃうと、あれ受け身だなみたいな。自分でゼロから何かを作り出すタイプじゃなくて、与えられたものの中で最大のパフォーマンスを発揮するタイプなのかなってなっちゃうから、営業職として営業資料があって、その資料をひたすら広告代理店とかテレビ局とかに売り込みまくるっていう能力はあるだろうなっていう。ただ仕組みを作るっていう方だと、このエピソードだとその仕組みを作る能力はない。自分はお弁当の企画だったので、結構ゼロイチの話にしても通用するかなと思ったんですけど、そんなことはなかったっていう。そもそもだと学生のゼミじゃん。だからゼミというものの箱の中で行われてるから、ゼロじゃないんですよ。すでに100ぐらい。確かに与えられたものを自分の中で作って、確かにそうですね。だから営業職になっちゃう。難しいのは営業職が本当に自分の中でやりたいかどうか。とにかく作品が好きで作品に携われるなら何でもやります、だったら営業職で言って PR した方がいいと思う。作品作る側のことしたいんですってどうしても言うんだったら、作品を用いて何かしたっていう方がいいと思う。自分は作品への愛があれば正直何でもできるって思ってるので、全然営業でもそれならいいかなと思ってます。いいじゃん、幸せじゃん。こういうのが幸せな就職活動ですね。あとは聞けるのは、お見合いのプロフィール写真しか見てないからデートを重ねるってことしないんですね。 あくまで表面上の話だから。社員と会う方法大丈夫ですか？もう電話したら、はい、いいんですか、ね、大丈夫、電話したら。てか、行ったら、もう本社。今日、大阪から来た学生なんですけど、どなたか社員さんと30分会わせていただけませんか？お願いします。でも、本当に愛が強いんだったら、それやったら、断られても、面接の場合でそれ言ったらさ、もうめちゃくちゃ面白いじゃん。私のネタにはなりそうですよ。ネタっていうか、愛が伝わる。だから、もう恋愛したからさ、その経験が人生を強くするから。だって、福田社長なんて、それ学生時代ずっとやってますから。めっちゃそれやってますから。すごい。本当に行動力貢献します。だってさ、自分がさ、もしかしたら一生働くかもしれないでしょ。要は結婚相手と一緒やん。結婚相手と合わせて結婚するってマジヤバくない？逆に言うと、そっちの方がすごくない？だから会うのって当たり前なの。だけど当たり前のことできない日本人おかしいんですよ。じゃあこういうのはヤバいやつだったら採用されないことですよ。確かにそれはちょっと怖い。でもさ、それでさ、尖ってる人落とすような文化だったらそもそも入社しない方がいいじゃん。とりあえず電話してみるのいいな。電話しよう、もう今日でして。わかりました。はい、ということで、模擬面接は久々の採用ということで、自信を持って、はい、今後就職活動を生かしていただけたらなというふうに思います。ありがとうございました。ありがとうございました。第一志望ですかって聞かれて、ああ違いますみたいな感じで言ったら、落とされそう。出ないと思う。社会貢献って言った方がいいのか、もうそのまま自分の人生だから自分が楽しめて、相手を楽しませる仕事がしたいって言った方がいいのか。自分の中で分かってるでしょ。当たり前でしょ。
このチャンネルはキャリアの選択肢を増やし踏み出す一歩を応援するというコンセプトで運営しています。就活生が抱えている情報、機会、行動格差を動画を通じて解決していきます。今後も面白くてためになる動画を出していくので、よかったらチャンネル登録お願いします。また動画に出てくれる就活生や一緒に働く仲間も大募集しています。気軽にご応募ください。ありがとうございました。